浜ヒルガオは、ヒルガオかヒルガオ族の多年層。典型的な海浜植物である。同族の多種が釣る植物であるのに対して、捕復性植物となっている。茎は、砂の上を這い、毛はなくて滑らか。時に茎が砂に渦漏れて葉だけが出る。葉は、人身型、やや丸くて気分は、左右に張り出す。葉は、艶のある緑で、厚みがある。 長さは2から4センチメートル、幅3から5センチメートル。花は5から6月に咲き、淡紅色で、計4から5センチメートル。花柄は、葉より長く、葉の上に抜き出て咲く。花青森県青森市、2009年7月つぼみと、灰茨城県上須市、2019年5月、群生茨城県上須市、2019年5月日本では、北海道から、 南西諸島まで分布し、その他アジア、ヨーロッパ、太平洋諸島オーストラリア、アメリカ太平洋岸にまで分布する。海岸の砂浜に群生し、時には湖や川の岸にも出現する。なお、海浜植物としては、亜熱帯、熱帯域では、どうかの群馬エヒルガオの方が優勢である。実用的な利害はない。砂地に綺麗な花をつけるのでよく目立ち、 画材やスワン等に取り上げられることもある。歌では、君の名は、に、に聞いてみるとあるのが有名。要注意外来生物の小松よ、イグサの増加により本種は著しく減少している。ありがとうございます。